皆さん、こんにちは。ゆいです。こんにちは、あきらです。今日も私たちの日常会話ポッドキャストにようこそ。早速ですが、あきらさん、私昨日はちょっとやらかしてしまいました。やらかしたまた何か衝動買いでもしたんですか？ふふ、バレましたか？実は大好きなアーティストの限定グッズをついセットで全部買ってしまったんです。全部ですか？それは結構な金額になったんじゃないですか？そうなんです。クレジットカードの明細を見て、ちょっと反省しているところです。なるほど。でも、好きなものにお金を使うのは楽しいですよね。楽しいんですけど、趣味にこんなにお金を使っていいのかなって、後で不安になることありませんか？ありますね。ということで、今日のテーマは、趣味にお金をいくら使っていいのか問題です。わあ、まさに今の私にぴったりのテーマです。しっかり勉強させていただきます。リスナーの皆さんも自分の趣味を思い浮かべながらリラックスして聞いてくださいね。最近は日本でも推し活という言葉をよく聞きますよね。そうですね。推し活というのは、自分の好きなアイドルやキャラクター、つまり推しを応援する活動のことですね。はい。私の友達も毎週末のようにアイドルのコンサートのために新幹線で遠くの街へ行っています。交通費やチケット代だけでも毎月すごい金額になりそうですね。そうなんです。でも彼女は推しのために働いているから、これが私の生きがいなのってすごくキラキラした顔で言うんですよ。なるほど。最近はテレビのニュースでも推し活による経済効果が話題になるくらいですからね。本当にすごい経済効果だと思います。アイドルだけじゃなくて、アニメのキャラクターやスポーツ選手など対象も広いですし。ええ、誰かを応援することで自分自身も元気をもらえる。それは素晴らしい循環ですね。私もそう思います。でもどこかで貯金もしなきゃという現実的な声が聞こえてきませんか？そうですね。趣味にお金を使いすぎて生活が苦しくなってしまったら本末転倒ですからね。そうなんですよね。趣味を思いっきり楽しみたい気持ちと、将来のために貯金したい気持ちのバランスが本当に難しいなっていつも悩みます。ゆいさんのようにグッズをセットで買ってしまうとなおさらですね。だって限定品って言われると、今買わないと二度と手に入らない気がして、つい財布の紐が緩んでしまうんです。その気持ちはよくわかりますよ。限定という言葉には不思議な魔力がありますからね。ところで、あきらさんの趣味は何ですか？あきらさんはいつも冷静だから、あまり衝動買いはしなさそうですが。いやいや、そんなことないですよ。僕の趣味はコーヒーとカメラなんですが、これも結構お金がかかる沼なんですよ。あ、コーヒー沼とカメラ沼派ですね。沼というのは、一度ハマると抜け出せなくなる趣味のことですね。その通りです。特にカメラのレンズなんて、一つ何万円、時には何十万円もしますからね。そんなにするんですか？私だったら絶対に買えません。もちろん、毎回買うわけではありませんよ。でも、新しいレンズが出ると、これを使えばもっと綺麗な写真が撮れるかもって、つい言い訳を探してしまうんです。あはは、あきらさんでもそんな風になるんですね。ちょっと安心しました。ゆいさん、笑い事じゃないですよ。コーヒーの道具もこだわり始めるとキリがないんです。でも、毎朝美味しいコーヒーを入れる時間は、あきらさんにとって大切なリラックスタイムですよね。そうですね。コーヒー豆をひいて、ゆっくりお湯を注ぐ。その時間があるから、よし、今日も一日頑張ろうと思えるんです。そう考えると、カメラもコーヒーも、あきらさんの生活を豊かにするための大切な投資と言えそうですね。
僕もそう思って自分を納得させています。お互い自分の趣味を正当化するのが上手になってきましたね。ふふふ。最近はコスパ、つまりコストパフォーマンスを気にする人が多いですよね。支払ったお金に対してどれくらい価値があるかという考え方です。はい。私も日用品の買い物をするときはついコスパを考えてしまいます。でも趣味の世界にコスパを持ち込むとちょっとつまらなくなってしまう気がしませんか？ああ、それはすごくわかります。例えば、私がアイドルのグッズを買うとき、これに1万円の価値があるかと冷静に考えたら、ただの布とプラスチックですからね。身も蓋もない言い方ですね。でも、その布を見るだけで毎日幸せな気分になれるならどうですか？それなら1万円は決して高くないです。むしろ安いくらいに感じます。つまり、趣味の価値は素材の値段ではなくて、それを手に入れた時の喜びやワクワクする感情にあるんです。なるほど。感情に対するコストパフォーマンスと考えればいいんですね。そういうことです。感情的なリターンが大きいなら、それは決して無駄遣いではないんですよね。アキラさんにそう言ってもらえると、昨日グッズをたくさん買った罪悪感が少し薄れてきました。いや、ゆいさん。だからといって、クレジットカードの請求額が減るわけではありませんよ。また痛いところを突かれました。やっぱり使いすぎは良くないですね。感情のリターンが高くても、生活が回らなくなったら結局ストレスになってしまいますからね。そうですね。楽しいはずの趣味がお金のせいでストレスになるのは絶対に避けたいです。では、どうすれば罪悪感なく、そしてストレスなく趣味にお金を使えるのか、具体的な方法を考えてみましょうか。ぜひ知りたいです。やっぱり毎月きちんと予算を決めるのが一番ですか？そうですね。一般的には手取りの給料の 10% から 15% を趣味や娯楽の予算にするのがいいと言われています。10% ですか。仮に毎月20万円の収入だとしたら2万円ですね。はい。その範囲内なら何に使っても絶対に後悔しないと自分でルールを決めるんです。なるほど。それなら今月はあと1万円使えるからあれを買おうと前向きに楽しめそうですね。ええ。あらかじめ趣味のためのお金を取り分けておくことで使ってしまったという罪悪感がなくなります。私は今まで生活費の残りを趣味に使っていました。だから月末になると、またお金がないって焦っていたのかも。順番を逆にするのがポイントですね。先に趣味の予算を確保して、残りのお金で生活をやりくりするんです。それ、今月から早速やってみます。まずは昨日のグッズ代をどうやって予算内に収めるか計算し直さないといけませんが、過去の支出は変えられませんから、来月の予算から少し調整するのも一つの手ですよ。そうですね。来月は少し節約してバランスを取りたいと思います。もう一つ、お金の使い方で意識するといいのは、物よりも経験にお金を使うことです。経験ですか？例えば旅行とかコンサートとかですか？そうです。心理学の研究でも、形に残るものを買うよりも、経験にお金を使った方が幸福感が長続きすると言われているんです。形に残るものの方がずっと手元にあるから幸せが続くような気がしますが、違うんですか？物は手に入れた瞬間が一番嬉しくて、毎日見ているとだんだんそれに慣れてしまうんです。確かに。最初は毎日眺めて嬉しかったグッズも数ヶ月経つと部屋の風景の一部になってしまいますね。一方で、旅行やコンサートなどの経験は、時間が経つにつれて美しい思い出として、記憶の中でさらに価値が上がることが多いんです。なるほど。3年前に買った服のことはよく覚えていませんが、3年前に行った旅行の思い出は今でも友達と話すと大盛り上がりします。だから、ゆいさんがコンサートに行くために使うお金は、
素晴らしい経験への投資だと思いますよ。わー、なんだかすごく肯定された気分です。じゃあ次のコンサートのチケットも買っちゃおうかな。でも、さっき言った予算の 10% は守ってくださいね。はい、気をつけます。でも私の推し活は物のグッズも多いので、グッズを買うかコンサートに行くか、しっかり優先順位をつけないといけませんね。そうですね。限られた予算の中で何が一番自分を幸せにしてくれるかを選ぶのも趣味の楽しさの一つですよ。趣味にお金を使うとき、もう一つ気になるのが周りの人の目や SNS なんですよね。SNS ですか。他の人がどう楽しんでいるかがすぐに見えてしまいますからね。そうなんです。あの人は全公演に行っているのに私は1回しか行けないとか、あの人は高いカメラを持ってるのにとか、つい自分と比べてしまって。確かに、趣味は自分が楽しむためのものなのに、他人と比べ始めると突然苦しくなってしまいますよね。本当にその通りです。お金をたくさん使う人が偉いファンみたいに見えてしまう時期があって、ちょっとしんどかったんです。お金のかけ方と愛情の深さは比例しませんからね。月に1000円でも自分が心から楽しんでいればそれは立派な趣味です。あきらさんいいこと言いますね。その言葉、全国の悩める趣味人に聞かせてあげたいです。SNS はみんなが一番いいところを見栄を張って見せる場所になりがちです。だから疲れたら少し SNS から離れるのも大事ですよ。そうですね。誰かに見せるためじゃなくて、自分が笑顔になるためにお金を使いたいです。自分の身の丈に合ったお金の使い方を見つけることが趣味を長く続けるコツだと思います。マイペースが一番ですね。私も他人の SNS を見て焦るのは今日からやめにします。それが良いと思います。カメラの世界でも機材の自慢ばかりする人は意外と写真を撮る楽しさを忘れていたりしますからね。なるほど。道具やお金よりも純粋に楽しむ気持ちが一番大切ですね。いろいろ話してきましたが、やっぱり趣味って人生に絶対必要だなって改めて思いました。そうですね。大人になると仕事や生活の責任が増えてストレスも溜まりやすいですから。はい。もし私から推し活を取ってしまったら、ただ毎日満員電車に乗って仕事をするだけのロボットになっちゃいます。ロボットですか。それは寂しいですね。趣味は心に栄養を与えるオアシスのようなものです。オアシス、まさにそれです。週末の楽しい予定があるからこそ、平日の嫌な仕事も、よし、乗り切ろうって思えるんですよね。僕も同じです。週末にあの公園でゆっくりコーヒーを飲んでカメラで景色を撮る。その時間があるから心がリセットされます。あきらさんの休日はすごくおしゃれで落ち着いていますね。私の休日は家でライブの DVD を見て叫んでいるのでだいぶ違いますが。どちらも素晴らしい休日の過ごし方ですよ。心が元気になるなら形は何でもいいんです。ですね。だから趣味にお金を使っちゃったって落ち込むんじゃなくて、これだけ心が元気になったから大成功って思うことにします。そのポジティブな考え方、すごくいいと思います。自分の心の健康のためと考えれば、決して無駄な出費ではないはずです。はい。これからも元気に楽しく推し活を続けていきます。さて、そろそろ今日のまとめに入りましょうか。はい。今日のテーマは、趣味にお金をいくら使っていいのか問題でした。結論としては、あらかじめ予算を決めておけば、その範囲内で使うお金は心の健康のための投資だということですね。そうですね。そして他人と比べないこと。自分なりの楽しいペースを見つけることが一番大切だと分かりました。コスパばかり気にするのではなく、自分がどれだけワクワクできるか、その感情を大切にしたいですね。私は今日から生活費の余りではなく、最初から趣味予算をしっかり分けて賢く楽しみたいと思います。
ゆいさんの場合は、まず来月の予算計画をしっかり立てるところから始めてくださいね。もう、アキラさんたら。冗談ですよ。さて、リスナーの皆さんはどんな趣味を持っていますか？そしてどうやって予算のやりくりをしていますか？皆さんの趣味のお金ルールや、最近買ってよかった趣味のアイテムなどを、ぜひコメント欄で教えてください。ついついお金を使いすぎてしまった失敗談もお待ちしています。一緒に慰め合いましょう。このエピソードの会話のスクリプトはコメント欄の一番上にピン止めしてあります。私たちが話した言葉を文字で確認したい方は、ぜひ固定コメントをチェックして、シャドーイングなどの練習に使ってみてくださいね。もしこのエピソードが面白いなと思ったら、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。皆さんの応援が私たちのポッドキャストを続ける大きな力になっています。今日も最後まで聞いてくださって本当にありがとうございました。それでは今日のポッドキャストはこの辺で終わりにしましょう。また次回お会いしましょう。さようなら。またね、バイバイ。